午前中ナスの畝立て終わって午後から8の字練習に出かけました。今日はパイロンの手前にもう一つパイロンがあって、そこを回る感じで回ったらパイロンに近づいて回れるんじゃないかなと思って、そんなことを考えながら回ってるんですね。やっぱ風が強くてなんかが起こりそうな予感がするんですけど、